こんにちは、まるたびチャンネルのまるです。開幕から3日目の大阪万博2025夢洲後編をお送りします。いよいよパビリオンの中に入っていきます。いやー、正直かなり面白かった。それでは行ってみましょう。 Here we go。 さあ、いよいよ NTT パビリオンの中に入っていきます。私たちは10時30分からの予約を持っていて、10時15分から受付が始まりました。 NTT パビリオンは事前に予約を取っておかないと入れないみたいです。これも後から知ったんですが、事前予約がないと入れる可能性が全くないパビリオンの場合、2ヶ月前予約か7日前予約、3日前の空き枠予約で予約が取れていないと入れないそうです。ここでちょっと困ったポイント。各パビリオンで入場するときに入り口で QR コードを読み取ってもらうんですが、 NTT パビリオンの QR コードってどこで表示させるんだって迷いました。結論からお伝えすると、入場の時に使った QR コードで OK です。なので予約を取っているパビリオンの入り口で提示する QR コードはすべて同じなので、それを準備しておいてくださいね。先ほどの事前予約が必要なパビリオンがあるって話の続きですが、これはチケットをゲットして行く日が決まったら準備 OK となっている人には知らないと非常にもったいない情報ですよね。また予約が必要なパビリオンでも当日予約ができるパビリオンもあるので、当日のチャンスがまだあるかどうかもチェックしておきたいところですね。でも入場してから10分経たないと予約できないことと、当日予約の場合そのパビリオンが終わらないと次の予約が取れないので注意が必要ですね。では私たちが2ヶ月前予約でゲットした NTT は期待通りなのか、ワクワクが止まりません。さあ、いよいよ中に入っていきますよ。最初の部屋はどんな感じになっているんでしょうか。全く下調べせずに来ているので、この先に何が待っているのか全然知りません。このパビリオンは時空を旅するパビリオン。次世代情報通信基盤 ION による空間伝送技術の紹介です。ゾーン1は今までの通信技術の発達とこれから伝わるようになる気配や空気を様々な映像で紹介してくれます。音と映像が大迫力で見入ってしまいました。小さな子には驚かないようにヘッドフォンを渡していたのが細かいところに配慮してるなぁと思いました。続いてゾーン2は 3D メガネをかけて Perfume が1970年の大阪万博と2025年の大阪万博をつなぐ映像が見れます。これは一押し。本来なら 3D メガネをかけて見る映像なので画面が見づらいのはご容赦ください。家に 3D メガネがあったらこの映像も飛び出てくるのかな。もし持っている人がいたらどうだったかコメントで教えてください。すごい。いやー、このゾーン2はめちゃくちゃ面白かった。数年後のコンサートはこういうデジタルで離れた場所でも立体的に見れるようになるのかなーって思いました。また私はまだ生まれていないので言っていないですが、1970年の
大阪万博の映像が逆に新鮮でめちゃくちゃ興味深かったです。さてさて、次はどんな部屋が待ち受けているんですかね。ゾーン3は一体何が起きるのか非常に楽しみです。何か奥に人の画像が映し出されていますね。あれは一体誰なんでしょうか。説明が聞こえてきましたよ。どうやら私たちの姿をスキャンしてあの画面に映し出しているようですね。どんなポーズで撮ってもらってもいいですよって言ってもらったものの、普通の姿勢しか撮れない小心者の私なのでした。この部屋にいる人の画像がこの画面に並ぶんですね。これから私たちの画像がどう使われてどんなことが起きるのか、少し怖いですね。NTT パビリオン、なかなか不思議な体験をさせてもらいました。事前予約をした価値は十分にありましたね。さすが NTT ですね。外には昔の電話を使えるブースがありました。私たちは2ヶ月前予約でこのパビリオンをゲットしたんですが、正直2ヶ月前なので何が面白くて何が人気なのかさっぱりわからないまま選びました。皆さんはぜひこの動画を参考にしていただき、自分に合ったパビリオンを事前予約で見れるように準備してくださいね。ちなみに大阪万博2025は10月13日までです。意外とあっという間に終わってしまいますよね。2ヶ月前予約を使おうと思ったら、最終日に来場する人でも8月12日までにチケットの購入と2ヶ月前予約の抽選を登録しないといけないので、今から計画しないと間に合わないですね。言い忘れましたが、2ヶ月前、7日前の事前予約は抽選となっています。第1希望から第5希望まで登録するんですが、時間も決めないといけないので結構迷います。聞いた話なんですが、人気のパビリオンは遅い時間の方が当たりやすいらしいですよ。理由は多くの人が入場してからまずどこのパビリオンに行きたいかを考えるので、午前中に集まりやすいらしいです。もっと言うと、噴水ショーやドローンショーの時間帯は当選確率が上がるみたいですよ。
でも噴水ショーやドローンショーも見たいですけどね。今私たちがいる場所がここ、 NTT パビリオンはここで、東ゲートから入るとすぐの場所にありました。地図で見るとわかりやすいですよね。左側に見えるのが日本館ですね。そうそう、日本館について特別情報があるんです。4月21日時点での情報ですが、9時30分から10時30分と、午後7時30分から午後8時30分までの間は予約なしで入館できるみたいです。なので、私たちが NTT パビリオンに行く前は10時ぐらいだったんで、予約なしで入れたんですね。残念。すごいな。上から見るとまた違うな。違うな、フランスか。あ、フランス館のパン。まあいいや。買いたいな。いいや。ファストパスとかあるね。フランスすげえな。展示室。ここも予約なしで行ける。列後ろになります。列後ろになります。後ろ並んでるんや。列後ろになります。これはこれなんやろ。何？アメリカ。アメリカか。すごい。でも並ばないかんってやつか。日本語上手やな。な。すごいな。マレーシア。フィリピン。まあや。次に予定が決まっているのが12時15分のオーストラリア間なので、それまでどうしようかと悩みながら周りを散策します。トイレに行っておこうかと立ち寄った公園に度肝を抜かれました。場所はここ。なんじゃこの空間は。こんな空間のベンチに座ってお弁当なんでおしゃれじゃないですか。もし私が子供なら絶対走り回ってる。今こうやって歩いているだけでも上り下りがあり、プラス頭の上に迫ってくる金網がなんともスリルがあって楽しい。さぞかし立派な作品名があるのかと調べたら休憩所4でした。ついついトイレにも行かずに遊んでしまいました。ここには万博の中で唯一の祈祷室があります。脈々のマンホール見つけた。静けさの森を抜けてコネクティングゾーンに入っていきます。私たちは旅行先でいつもマグネットを買って冷蔵庫に貼っています。見てみる。これが家族にとっていろいろな思い出になるし話題となっています。この万博でも脈々のマグネットが欲しかったので、ちょっとショップに寄ってみたいと思います。ここに脈々のマグネットは売っているかな。こっちのショップは中に入れるみたいです。中はこんな感じで大阪万博オリジナルグッズが置いてあります。品揃えは正直多くないですが、多すぎると決められないって人にはいいかもしれませんね。入れるスペースが限られるので、おそらくですが 4,5 人で人数制限がかかり、後ろの人は外で並ぶことになります。
ところで脈々ってそもそもどんな生き物かご存知ですか？実は細胞と水が一つになったことで生まれた不思議な生き物で、その正体は不明だそうです。この建物って何かのパビリオンの裏側かと思っていたんですが、トイレみたいですよ。その横にまたちょっと気になる建物が見えてきましたね。あ、今流れている音楽ですが、私が編集で BGM をつけているのではなくて、会場で聞こえていた音楽をそのまま入れています。なんとも不思議な雰囲気を作り出していますよね。どっちに向かって歩いていっても大屋根リングがある空間ってなんとも特別な場所ですよね。なんでしょうこのパビリオンは。これは気になるでしょう。ここはアゼルバイジャン間。しかし風が強い。アゼルバイジャンは北にロシア、南がイランに挟まれた国です。これもスクリーンになってるんや。なるほど。そういえば万博のトイレに2億円って無駄遣いって書き込みが話題になって、ここのトイレの写真がよく使われていましたね。実際は万博全体のトイレの設置と撤去の費用を合わせて 1.5 億円で業者が落札したという情報が元情報らしいです。5000万円も繰り上げした上に一部のトイレのみの設置費用のように伝えるのはちょっとどうかなーって思いますね。ちなみに一般の公衆トイレの設置費よりも撤去を含めた金額でも万博の方が面積あたりのお金は少ないみたいですよ。ここはリングサイドマーケットプレイス。いろいろなお店が入っています。地図で見ると場所はここ。西と東に分かれていて、万博最大の飲食店が並ぶ施設になっています。インドカレーのお店や韓国グルメ、ドイツビールやソーセージも食べられるみたいですよ。アフリカ料理まであるみたいですよ。他にもカッパラーメンや讃岐うどんなど、日本人にも食べ慣れた料理や海外から来られた人にも嬉しいラインナップとなっています。なんか正面に見えてるのがね、面白い。さて、風の音がかなりうるさいので、しばし BGM でお楽しみください。左に見える赤い建物がトルコ館、その横がタイ館。この建物、普通に左右対称の建物に見えますか？実は半分を立てて鏡で半分を映してるんです。その発想が
すごいですよね。その横にあるのがスペイン館。何ですかこの建物は。なかなか興味を惹かれる作りになっていますね。外の階段を登っていくことができるんですね。入場は先着順で入れるとのことなので、空いてる時間に行って中も見てみたいですね。赤く輝いているものは太陽ですか？これはすげー。隣はサウジアラビア館。最近よくネット広告でサウジアラビア館の CM が流れてきませんか？結構人が並んでるんですよ。この中もめっちゃ気になるんですよね。で、全部見て回りたい。サウジアラビア館は事前予約ができず、その場で並んで入る必要がありますので、人が少ないタイミングを見て見に行きたいですね。そしていよいよその隣が目的のオーストラリア館。見えてきましたよ。すげー。なんだ？大きな画面は。しかも画質がかなり綺麗でステージみたいになってる。これは期待が膨らみますね。でも予約の12時15分まで少しまだ時間があるので、どこか並ばずに入れるところを探してみようかな。またもや目の前に現れました。何ですかこの赤い奇抜な形の建物は。ここは飯田グループと大阪公立大学の共同出展館です。この建物の外装に使われている素材は最新技術を取り入れた西陣織だそうです。最初の部屋で紹介動画を見た後は、この大きな部屋で未来の都市の模型を見ることができます。未来型住宅では自分の健康状態を常にチェックしてくれて、食べ物や生活などを AI が分析してアドバイスしてくれるようですよ。ドラえもんに出てくるような未来の世界がこうやって現実にできているんですね。オーストラリア館にやってきました。今の時間は12時15分。7日前抽選で当選したのでウキウキで来たのですが、当日予約でも空き枠ありでした。どうしても見たい人以外で平日に来場できる人は予約なしか当日予約で行けるパビリオンかもしれないですね。ちょっと受付に手間取りながらも無事に入場できました。おー、建物の中に森がある。これはすごい。クオリティ高い。しかも入り口入る前に獣臭がしてたんですよ。それもすごくないですか？木の幹に何かいますね。あれは何でしょう？森を抜けると映像の世界が広がります。これはまたすごい部屋ですね。グレートバリアリーフや美しい海中の映像など、正面と左右、そして天井に設置された画面に映し出されています。これは見入ってしまいますね。時間を忘れて眺めていました。
いやー、見応え十分でした。建物を出たところにショップがあって、ここで買ったものをこのスペースで食べることができるみたいです。普通にオーストラリア予約なしで入れてるな。まあ、あれだったらどんどん入っていけるもんな。この時も話していましたが、もしかしたら企業のパビリオンを事前予約で取るようにして、国のパビリオンは意外と自由入場があって予約なしでも入れるので、それを狙うのがいいかもしれませんね。お、また隣にもかっこいい建物が現れましたよ。これはインドネシア館。インドネシアはバリ島に何回か行ったことがあるので馴染みがある国です。ちょっと入ってみたいですね。入れるのかな。隣のインドはまだ工事をしてますね。まだ入れそうにないです。お、インドネシア入れそうですよ。これは楽しみです。風も強いし中に入りたい。早速英語で説明が始まりました。余裕で理解できるわけもなく困っていると、ちゃんと日本語でも説明がありましたよ。So for this year, Indonesia, enjoy the experience. Thank you. Enjoy Indonesia. Arigatou gozaimasu. もっとする。この部屋にはインドネシアの植物が植えられていて、気温と湿度が結構高い。この日は風が強くちょっと肌寒かったのでちょっとほっとしましたが、真夏になるとどうなんでしょうね。他にもインドネシアで生息している動物たちの紹介もあり、面白い空間でした。Tropical rainforest section or the nature section. In this section, you can find many plants, trees, and flowers. There are either me or my colleague over there, and we'll try our best to answer your questions. Thank you. 次の部屋への案内がありました。ジャングルを抜けた先には何が待ち受けているんでしょうか。なんかな、平行、顔がなんかな
いやー、目まぐるしく変わる映像と音楽に圧倒されてしまいました。インドネシア、なかなか力を入れてますね。この辺りには先住民が使っていた道具が展示されています。あ、ここはさっきのジャングルの2階だったんですね。続いて入った部屋では、未来のインドネシアの街が模型で作られていました。しかし、いくつ展示室を作ったんだ、インドネシア。またまた新しい部屋に入りました。ちょっとした休憩室みたいな雰囲気です。現地の布などが展示されていて、映像も大きなスクリーンで流れていますね。次の部屋がまだあるみたいですよ。次は一体何を見せてくれるんでしょうか。これはなかなかのボリュームですよ。どうもシアターのようですね。全部を流すと長いので、ちょっとだけお見せしますね。シアターを抜けると、そろそろ出口に向かいそうです。ここではバリのコーヒー、バリコピが無料でいただけました。なかなか香り高いコーヒーです。あとお菓子もいただけたんですが、味はぜひ食べてみてください。いやー、いっぱい見れてお腹いっぱい、満足満足。あ、でもインドネシアは盛りだくさんなので、時間に余裕があるときに入ってくださいね。途中で抜ける道などが見当たらなかったので、次の予定が近づいているときには気をつけてくださいね。なかなか力作でしたな。あ、自販機の値段はこんな感じです。大阪万博に来たらこれを見ないと帰れないっていう人いるでしょう。実物大ガンダム、この大きさは圧巻です。でもなんで立ってないのって皆さん思いました？演出ももちろんあると思うのですが、万博の規定で最大20メートルの高さまでっていう制限が理由と言われているみたいですね。あと安定性の問題で、設置される埋め立て地の地盤の強さを考慮して高さを低くし安定させるため、このポーズにしたという説もあります。あ、東ゲート前で大行列になっていた脈々像が西ゲートの方は人が少ない。お、あっちに見える建物はパソナではないですか。パソナのパビリオンといえばあれですよ、あれ iPS 細胞の実物が見れるってやつ。あと鉄腕アトムとブラックジャックが案内してくれるってやつ。行ってみたいと思ってるんですが、予約取れていないんですよね。入れるんかな。あ、入ろっか。え、予約なしでも入れるの？行ってみてもいい？ライブ配信はダメみたいです。さあ、いよいよ中に入りました。パソナのパビリオンは3つのゾーンに分かれているみたいです。最初のゾーンは命の歴史ゾーン。入ってすぐのところに立っている赤い塔のようなものは一体何でしょうか。これは生命進化の木。私はこれを見たときに1970年の大阪万博のシンボルだった太陽の塔の中の生命の木を思い出しました。皆さんは見たことありますか？興味を持った方はぜひ調べてみてください。太陽の塔みたいな感じかな。生命進化の木でございます。This is the tree of life evolution. 0から10の小さな
tells the story of the evolution of life in 10 過去、現在、未来。やばすぎる。そうなんや。アトムの勇気ある行動によりコロニーは破壊され地球は人類は救われました。ですがアトムの体が傷つき地球に残る力は地球そして私も気づけばこの未来世界に生きていた。私はここで iPS 細胞の実用化をしてその研究に没頭した。そして君が運ばれてきた時、ようやく私がここに来た理由が分かったんだ。君を助けるためだった。これは iPS 心臓。動いてる。自分で動いてる。こっちは iPS 心筋シート。こっちも自分で動いてる。このシートを貼って心臓の動きをサポートするんだって。すごー。用意する。なんか匂いする。怖い。お化け。土の匂い。うんかな。そう言われてみたらそんな気する。ミミズ出てんや。そう言われてみたら土の匂いな気がする。するな。怖い。この点々めっちゃ怖いやん。ふふふふ。これ全部虫やろ。え？虫やろ。微生物。めっちゃ怖いね。めっちゃ怖いね。ふふふ。こんなんおった。うんよかった。なんなんたんや。大地の恵みを受けて微生物と共に生き続けている。これは未来を旅する希望船。本日のおすすめは緑黄色野菜とシーフードで作られたチョコレートです。味も栄養も抜群のヘルシーフードですよ。会議のリクエストを受信。オフィスゾーンへ移動します。赤ちゃんクジラが生まれました。早く来てください。この歴史的な瞬間を一緒に。ああ、そうなんや。パビリオンの出口にはショップがあって、アトムやブラックジャックのグッズがたくさん売ってました。
どれも可愛いしおしゃれ。外風強かったん忘れてた。そんなん見れると思ってなかったから。西ゲートのマーケットプレイスにやってきました。場所はここ、西ゲートの目の前にあります。郵便局がありますね。中はプレイ郵便局のコンセプトで体験型のコンテンツがあるようです。未来からの手紙を作ることができたり、自分の写真入りの切手を作れたりするみたいですよ。隣は黒猫ヤマト。こちらも体験型コンテンツを用意してくれているようです。黒猫とハイタッチしている写真が撮れるフォトスポットもあるみたいですよ。その横はオフィシャルストア。ここは近鉄百貨店が運営しているショップらしく、他にも西ゲートに JR 西日本グループ、東ゲートに大丸松坂屋百貨店と丸善純駆動書店があります。それぞれ独自性を出しているので品揃えも違うみたいで、ぜひすべてのオフィシャルストアをチェックしてみてくださいね。私たちはここでミャクミャクのマグネットをゲットしました。かわいいでしょう。隣は JR 西日本グループのオフィシャルストア。店舗内でひときわ目を引くのがこれ、ミャクミャクが見てる。あと店員さんではなく駅員さんがご乗車ありがとうございますと声をかけてくれます。店内の装飾も駅をイメージさせるものが多く、どれもおしゃれです。レジの案内表示は見慣れたデザインですよね。あ、イコちゃんがいる。かわいい。商品ももちろんですが、店内の工夫を見るのもオフィシャルストアの醍醐味ですよ。このひときわ目立つ建物は吉本笑い未来館。このデザイン好きですね。緑色の部分は登れるらしく、子供たちが登って遊んでいました。この行列はベルギー館のベルギーワッフルを買う人の列ですね。買う？並んでるけどワッフルだね。隣はイタリア館。ここがめちゃくちゃすごいらしいんですよ。歴史的にかなり貴重なものが、しかも本物がこの中にあって、しかも撮影自由ってなかなかないですよね。例えばレオナルド・ダ・ヴィンチの直筆のスケッチとか。しかもイタリアの万博公式アカウントから入場予約が取れちゃうんです。先ほどから左画面で紹介していますので、よかったら参考にしてください。その隣にはベンチがいっぱい置いてあるスペースがあります。ここは11時から14時30分は団体がお昼ご飯を食べる場所に使われるようで、それ以外の時間帯は一般開放されるみたいですね。学生の遠足や修学旅行の子どもたちがここでお弁当を食べたりするんでしょうね。その隣に見えてきたのはシンガポール館。外観はリトルレッドドットにちなんだ赤い球体。リトルレッドドットというのは世界地図で見るとシンガポールがとても小さくて、首都を表す赤い点が国のように見えることから生まれた愛称だそうです。小さいけれど存在感のある国なんだという思いが込められているみたいですね。その奥にあるブルガリア館。そうそう、明治ブルガリアヨーグルトって前回の1970年の大阪万博で誕生したのって知ってますか？その隣がオランダ館。こちらもなかなか奇抜なデザインになってますね。
実はまだ秘密が隠されていて、中央部分に大きな球体があるんです。それが夜はライトアップされて綺麗みたいなんですよ。これは次回動画に収めて帰りたいと思っています。あ、これはポケモンのドーブルじゃないですか。万博会場内にはいくつかこのような立体フォトスポットがあって、ポケモン GO のポケストップになっているみたいです。何か見つけました。ここのマンホールもかわいい。ミャクミャクマンホール。マグネット買ったな。あ、さっきお伝えしたオランダ館の真ん中にある球体が見えてきましたよ。オランダ館ではオランダの郷土料理であるハーリングやストロープワッフル、ポテトフリッツが楽しめます。特にハーリングはニシンの濃厚な油の甘さと塩気が相まって旨味が口に広がるみたいですよ。食べてみたい。神戸養蜂場。なんか食べる？お前食堂や。ルーマニア食堂なんやろ。ここはコモンズパビリオン D。D があるってことは ABC もありますよ。コモンズパビリオンは多様な文化や価値観を持った約80の国や地域が共同で出展する海外パビリオンです。ここはシグネチャーパビリオン命の遊び場クラゲ館。ジャズピアニストであり数学研究者である中島幸子さんがプロデュースしたパビリオンです。場所はここ。目の前にある広場命のパークでは15分に一度約3分間ミストが吹き上がるみたいです。これは夏場は涼しくて良さそうですね。でもミストで周りが見にくくなるので絶対に走らないように注意してくださいね。ここは地上エリアと地下エリアに分かれていて、地上エリアは自由に入ることができて自由に遊べる空間となっています。地下のエリアに入る際には予約が必要となりますのでご注意ください。クラゲ館の真ん中にある大きな木が創造の木。その周りには五感を使って遊ぶ遊び場が広がっています。木で組まれた屋根だったり柱がかわいい。なんかな柔らかいの。すごい。何これ。
さあとうとう帰らないといけない時間になってしまいました。本当はもっともっと見て回りたいんですが、子供のお迎えの時間があるので残念。以上で4月15日万博開幕から3日目の様子をお伝えしました。正直行く前にもっともっと調べてから来ればよかったというのが感想です。ぜひ今から行く方は情報収集してから行くともっともっと楽しめると思いますよ。私たちはまた5月初旬に再度ここに来る予定にしています。その時には今回見れなかったパビリオンを見ようと思っていますし、今も攻略法をどんどん集めていますので、次の動画も楽しみにしていてください。もちろん次回は夜のショーも楽しむ予定です。ではまた次回の動画でお会いしましょう。忘れずにチャンネル登録、いいねをよろしくお願いします。皆さんの万博旅行が充実して楽しいものになりますように。ご視聴ありがとうございました。